くまさんありがとうございます。こんばんは。今日はローモバをね、今ギルドがローモバのギルドがですね、ただいま何人でしょうか。今25人なので、あと5人必要なんですよ。5人ギルドなので、それをお願いしたくて今日は配信をします。 N よかった、ありがとう。 N そう、 N 終わりました、ありがとうございました。それね、ちょっといろいろやっていきたいと思います。まずはギルド私の後ろの座標とギルドタグを紙に書いて、ちょっとね後ろに貼っていこうと思います友達誘ってるんだ、誘ってくれてるんだ。でもやっぱどうですか、なかなか手強いですか。お城の座標、が1555X25Y171 です。なかなか手強いか。一人入ってくれた。え、マジ？ありがとうございます。お友達というかお知り合いの方。ギルドタグは私の頭文字、西島リオ N R 大文字、ん？やばい、文字っていう字間違えた。小文字カッコ、はい、見て、文字っていう字を間違えた。大文字小文字です。これをちょっと壁に貼っとこうと思います。よいしょ。ローモバ、え、でもさ、ローモバさ、お城のさレベル全然上がんないんだけど、みんななんかもう20とかいっててさ、9期生どうやって上げてんのと思って、結構ね頑張って上げてるんですよ。私もやってるのになんか上がらなくて、みんななんでそんなに早いんだろうって、ちょっとなんか見えるか、なんか白飛びしてる。もうじゃあもうちょっと太く描こう。やり直し、太く描きます。みんなどうやって上げてるんですか。171NR ちょっと
課金。やっぱ課金か。え、みんな課金してるのかな。空気性は。オッケー。これで見やすくなった。課金して全部使う。時間帯使えて無くし。才能を建築と建設と訓練と研究に振ると少し早くなる。ちょっとそれでね、あとね、あと5人ですね。あと5人っていうのをなんか書いておきたいな。え、あと5人ですよね。あと5人。上だったかも。ちょっとこうしてはいける？よし、やっとこう。あとね、5人が以上集めたい。よいしょ。こんな感じ？あ、いいじゃないですか。ちょっと移動して。ビップって何？でね、まず参加したい方は、したいけど参加の仕方がわからないっていう方がいたらコメントしてください。え、みんな本当に詳しい。あ、本当だ、なんか VIP って書いてある。VIP8 以上まで上げ、ん？上げてから、上げてからなんだろう。あ、それでね、ギルドチャットをね、でね、会話したいからギルドチャットを使ってほしいんだよね。あの掲示板じゃなくて、ギル、なんか上にさ、上のなんか黒いと、あの帯みたいなところを触ると真ん中にギルドチャットがあるから、そこでお願いします。そう、アイコンのさ、これ今 VIP5 だった。どうしたらポイント、今さ、なんだろう、このジェム、ジェムはジェムだっけ、なんだっけ、ジェムでいいのかな、は 203K 持ってる。何に使ったらいいんですか、ジェムは。この VIP に使った方がいいんですか、それともなんかこの1時間早くするやつとか建設早くするやつに使った方がいいですか。で、なんか皆さんにおすすめしたいことがあって、パワーアップで
あの上級兵士の解放と訓練をした方がいいらしくて。パワーが上がりやすくなるんだって、それで。で、アカデミーの軍事から兵士を解放できるらしい。まあ、難しいんですけど、ちょっと一回私もやってみますね。アカデミーってどこだ？あ、ここかな？違った、これコロシアム。アカデミー。あ、研究のところか。研究のところだよね、多分。あれ、研究のとこだよね。どれだ？これじゃない。あと、アカデミーの軍事のなんだっけな。ロイヤルガーディアン。フレームランチャー、ステルススナイパー、ロイヤルライダーのどれか。あ、これだ。このなんか上から1,2,3,4,5,6,7番目の7番目のその4つあるじゃないですか。それを解放解放すると効率よくパワーを上げることができるらしいので、そこを研究で進んでったらいいらしいです。なので私もちょっとそれを進めてきます、今度研究では。ビップを8まで上げる、どうやって上げるの？どうやって上げるの？とりあえずビップじゃあビップにジェム使いますね。で、あとは上級兵士の補助、補助を研究することで訓練に使う資源を減らすことができるから、アカデミーの上級軍事から対応する兵士の補助を研究することがいいらしいです。上級兵士の補助、アカデミーの上級兵士の補助。難しいね、マジで。なんか竜白レベル上げるのマジ遅くて、なんで？なんかみんなさ、みんなの白レベルめっちゃ20とかいってる9期生ばっかで15もいってないんですよ。なんでだろう。え、このさ、スピードアップアイテムがさ全然ない。もう使っちゃって。とりあえずビップを上げますね。じゃあ私は今から、ビップは6になりました。今で今上げてます。めちゃめちゃ。はい、17になりました。
17じゃない7になりました。あ、これもしかしてミッションとかをクリアしたらもらえるやつか。これはとりあえず今 VIP 上げてます。ちょっと待ってください。そして VIP 8まで上げるんですよね。なので、はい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 、8まで上げました。8まで上げました。今ジェム？ん？ジェム？どれくらいある？今使って 197K になりました。あ、ちょっとこれ隠れてた。 197K になりました。それを全部スピードアップアイテムに使ってもいいですか？え、めっちゃあるのこれは。え、これをスピードアップアイテムに変えたらいいですか？そうすると研究とかが早くなるから効率よく上げられる。え、これあの VIP になったらってこと？ VIP ん？ VIP8 になったらってこと？1?1000? めっちゃあるやん。ちょっと使ってこう。あ、研究できるようになった。今研究終わりました。なのでこの軍事をちょっと進めてく。あのさ、全然軍事進めてなくて、なんだろう、経済ばっか進めてたの。なんか資源とかを、食料とかが足りなくなるから、食料とかなんか全部限界まで、今のレベルの限界までもう経済は研究してて、で軍事をだからやればいいんですね。軍事をやります。え、1日とかかかる、やば、1日かかるんだけど、1日かかるよ。え、ね、待って、え、このジムは何に使ったらいいんですか？私は何に使えばいい？材料はすぐに溜まるようになるから、そこまで考えなくて。あ、そうなの？なんだよ、ちょっと違うことしてたわ。あ、でも建設あと6時間なんだよね。え、このさ、よくわかんないままさ、ヘルプ要請してるんだけど、このヘルプはヘルプ何なんだろうって思いながらいつもやってる。でも加速アイテム使うために一回ヘルプ押さなきゃいけないからさ、一回ヘルプ要請してから、あ、そっか、じゃあ待ってとりあえずこの建設中のこれ加速アイテム使いますね。即完了みたいなやっちゃえばいいのかな。ジェムでやっちゃうね。やっちゃいます。はい、レベル12になりました。でレベルアップもこれも即完了します。お城もお城13になりました。いっぱい使ってこう。じゃあ、なるほどね。なんか船出てきた。船のアイテムは定期的にリセットされます。またお気に入りのアイテムをロックすることでリセットされないようにできます。
わからない、これはちょっと置いとこう。で、ちょっとさっきもらった土地、買った土地でちょっと荘園をさ、作った方がいいよね。時短になるんだ。才能はどこに振ってる？才能は、食料と、なんだろう、ゴールドと、全然なんか資源の方ばっかやってたかも。あと訓練速度と建設速度1は満タンにした。あと研究速度1も。だから軍事をやった方がいいってことかな。上げた方がいいってこと。建設や研究が時短になるようにしたらいい？船に時間短縮。あ、そうなんだ。じゃあ船をちょっと、あ、本当だ。スピードアップ3時間かける2と、これ何を交換するの？木だ。うわ、木が386本しかなくなっちゃった。交換したら交換したらなくなっちゃった気が。大丈夫？これ建てられる？荘園。あ、大丈夫か。まあ、なんとかなる。あ、そうなんだ。お得。オッケーオッケー。速度計ね。研究、建設と研究が先。大丈夫なはず。こちらギルドお願いします。で、あ、そうそう、それとね、話はちょっと変わるんですけど、お城レベルが6月18日の18時、18の18時18、あと、だからもうあと5日ない3日後に、今日はもう15日なので3日後に中間集計があって、で、その時にお城でレベル15以上の人がたくさんいた方がいいらしいので、皆さん15までお願いします。ぜひ15。そして、なんか研究の時間を減らす王国探検でミッションをクリアすることで、これなんて読むんだっけ、これ H のは、これなんて読むんだっけ、これなんて読むんだっけ、 H の和でいいのかな、 H の和というアイテムが手に入ります。こちらのアイテムはおよそ30日分の研究を終わらすことができます、一気に。なので、あの、これはおすすめらしい。王国探検でミッションをクリアして手に入れることが大事らしい。 H ありがとう。ちなみに右下にリュックある、右下にリュックサック、ちょっと待って、はい、ありますね、右下に。あ、なんかめっちゃ美味しそうなご飯あるんだけど、ハニーベイクドハム、ラムチョップタップすると上に宝箱ってあるから、宝箱あれば、え、待って、本当だ、知らなかった、全部開けよう。わあ、すごい、本当だ、知らなかった、ありがとう。全部開けます、とりあえず。え、これ全部開けちゃっていいやつですよね。これを見せた、これ全部開けていいですか。え、
ダメなやつ？宝箱はオッケー、オッケー。わ、嬉しい。なんか良さそうなのがいっぱいある。え、でもさ、このさ、アイテムをさ、もらってもさ、何に使うかよく分かってないっていう。ファイターズチケットもらった。あ、木材ありがたい、めっちゃもらった。うん、え、これ何選んだらいいの？え、ちょっとお好きなアイテムを1種類選択して獲得できるやつは何を選んだらいいですか？パラゴンアーティファクト選択宝箱です。5個あります。確かにね、何に使えばいいのか分かんないのいっぱいあるよね。アイテムある。適当に選んだ、おもろ。え、りょうも適当に選んでいい？適当に選んでいいかな。え、ちょっとじゃあスパイダーリング、かっこよくない？最後の晩餐かっこよ。え、流星の懐中時計、これ欲しいな。時のペンダント、永遠の果実。あ、そうなんだ、まだじゃあ開けないでおくわ。なるほど。じゃあとりあえず荘園立てまくります、今。え、やばい、もうさっき木交換したせいでさ、木がない木がない、木が。とりあえずレベル6まで無料だからレベル6まで上げとくわ。え、あと他に何かしたらいいことありますか？なんか分かる方。とりあえず全部に荘園、え、でいいかな。ね、ネーミングすごいよね。とりあえず、え、医療所と荘園と、ね、これ社、弊社だったらどれ立てたらいい？とりあえず今荘園は6あって、あと 2ずつしかないんですよ。あ、 OKOK、 じゃあ立てます。いいさ、 OK、 立てます。レベルアップしまくって6号まで上げました。弊社じゃあもう一個作ります。え、医療所はいらないですか今？レベル上げるのは一つで、あ、そうなの？え、建設パワーっていうのがあるんだ。あと一つはとりあえずじゃあもう全部弊社。とりあえず全部レベルアップさせとく。とりあえず全部 5とか6まで上げとく。うん、医療所1個あれば十分 OK。 あと他に空きはありません。で、建設次は、アカデミーを加速。
なんかさ、スピードアップアイテムってさ、やっぱ使っちゃった方がいいよね。なんかさ、めっちゃ飛ばされるやん、これ。えぐい。もう即完了ばっかしよう。即完了ばっかしするわ、もう。今ジェムがたくさんあるので、まあ、とりあえずこれは後でやりますね。即完了なので、なくなった時に考えればいいかな。わからないんだよね、もう。あんま分かってないから。で、あとはとりあえず30人集めたいから、あと5人ですよ。あと5人です。これはあと5人です。フィルドメンバーで、でこれはもうログインとかしてないと本当にフィルドからいなくなっちゃうんで、ログインだけはお願いします、毎日。ヘルプしてから即完了した方がいいんだ。兵舎で兵士作る、オッケー。訓練して兵士を増やす。兵士ね、今何人いるのかな。兵士はね、ソルジャーが2655、アーチャーが2721。第二部隊とかもいるの知らなかったんだけど。あ、これ研究で、これが研究で増やさなきゃいけないやつか。なるほどね。でとりあえず、そうで、その第一部隊しか今いないです。なるほど。うん、研究して増やす。で、第3も研究して増やす。今作れるようになった？今作れるようになった？まあ、とりあえず、訓練させときます。一番少ないバリスタを訓練させておきます。そして増やせるようになってから兵士を作る。 OK。 でね、今ギルドとかどこにも入ってないよっていう方、ギルドとかどこにも入ってないよって方は、まずイベントのホームページから必ずダウンロード、そしてダウンロードの時はアプリのトラッキングを許可、そしてお城の移動を行う、この座標ですね、これを行う。でギルド申請で、申請の許可は運営さんが行うので、ちょっとお待ちいただくこともあります。そして4、フォームの入力。3、このギルド申請とフォーム入力を行ってないとギルドに参加できません。でフォームの入力はホームページにあるので、フォームの入力もお願いします。で過去にプレイしたことがある方は運営にお問い合わせくださいっていうことなので、運営さんにお問い合わせ、ホームページの下の方にお問い合わせがあるので、お問い合わせをしてください。お願いします。わ、さっきお問い合わせしてアカウントリセットお願い。え、前にさ、ローモバやってた方とかさ、結構ありがたい、なんか分かってるじゃん、やり方とか。だからお願いします、ぜひ。待ってます。
ありがとうございます。お問い合わせ、JKT48 ハロー研究でロイヤルなんたらとかアーチャーなんたらやってなかった？やってないかも。今やってる最中かな。第二部隊から先は。今晩友達は必ず一人ギルドに入れます。お願いします。PC でやればギルドに入れるか、声やってみます。ありがとう、嬉しい。やったー。フォーム書いた記憶がない。いやでもギルドに入れてるってことは多分書いたんだと思います。ギルドに入れてる方は多分大丈夫。ギルドに参加できないんで、まずフォーム入力しないとPC でもホームページからダウンロードできる。おーらしいです。アンドロイド、ありがとうございます。アンドロイドもからもやってることをとりあえずポストするから見てほしいです。 OK。 ギルド入った後はどんどん進むけど、入るまでが付き合…そうなんだよね。入るまでがいろいろあるから。ただもうお城の座標の移動 とギルドの申請とフォームの入力、まあダウンロードはホームページからっていうのは、もうそのダウンロードしたらその3つ、この座標を間違えないでくださいね。ここまでお願いします。でもう30人は最低人数なので、最低30人集めたい。あと5人です。どうに集めたいのでよろしくお願いします。月見のタイム頑張っています。やったー、嬉しい。本当にありがとうございます。本当にありがとう、みんな。あ、そう、チャットはギルドチャットお願いします。ギルドチャットで私もお話しかけ話しかけたりするので、はい、話しかけたりするんで返してくれたら嬉しいです。ぜひ暇な時に。ここで使うので合ってる、合ってるよ。じゃあみんなで頑張ろう。15日までに、じゃあ18日までに、18日の18時までに15レベル。お願いします。15レベル以上は言ってると中間発表で結構いいらしいので、お願いします。頑張ってくれた方はね、得点もあるので、ぜひそれも目指して頑張ってください。やり込むと結構ハマる。やり込んでる方ですか？やり込んでる方ですか？思いのほかハマらなくて助かって、なんかやることいっぱいあるからね。意外とさ、なんかたくさんやるから、みんなで連合組んで戦いたい。そう、なんかさ、連合組んでとかさ、たまにさギルドのとこ燃えてる時やるけどさ、あれ何なのかよく分かってないんだよね。闇の組織と戦ってるみたいな、よく分かってない。あれ、じゃあみんなギルド申請できません。ギルド加入はできました。ギルド申請できません。ギルド加入はできました。どういうこと？とりあえずバリア化シェルター、バリア貼っとこう。寝るときに貼るといいらしいっていうのは知った。ギルド申請できないとね、ギルド、私のギルドタグ これです。 NR 大文字小文字です。すごい、みんなすごいな。うわ、ギルドメンバーたくさん増えてきてて嬉しいな。25人なのであと5人。運営さんのアカウントもう少し頑張ってもらって、運営さんに言っといてください。
リード申請すると権限ありませんって出ます。権限がありません。調べましょう。あ、ギルドタグが間違ってるとか N アンダーバー R 小文字、これ大文字小文字です。なんだろう、もともと、分かる方いますか？あ、分かった。移民が先なんじゃない？移民ここのお城の座標にまず移民しないといけなくて、お城の移動をして、そうそうそう、ちょっと難しいよね。ちょっと待ってね。まずホームページからアプリのダウンロードをしてもらったら、その時にはダウンロードする時にはアプリのトラッキング許可っていうのが出たと思うんですけど、それはクリアしてますか？でそれをクリアしてたら、お城の移動をまず行わなくちゃいけなくて、でお城の移動はこの座標15552517でお願いします。それでその移民っていうのはどうやってやるかというと、このここら辺球儀のマークをタッチして、あ、地球儀のマークタッチでもいけるんだ。で王国番号この15552にしてください。わかるかな。この方が無事私の牛丼に申請できたら配信終わろうかな。それまでちょっと、じゃあ私は何かわからないことあったらコメントしてください。私はちょっとあれします、研究じゃない、建設進めてきます。加速完了。レベルアップ、加入。でもさ、加入できてるけど申請できないってどういうことなんだろう。ギルド加入できどういうことなんだろう。じゃあ、申請が難しいじゃなくて、申請が通るのがちょっと遅くなりますっていうだけで、申請は多分できるんですよ。なのでそのことを言ってるのかな、どっちなんだろう。どこか別のところに加入した？わからない。いますか？いらっしゃいますかね？今頑張ってる最中ですかね？こんばんは。あ、じゃあ話しよう。あ、権限ありませんって出ます？ストアから直接ダウンロードにしたときに出たけど違うのかな。どうだろう。
どうですか？ストーク、ホームページからダウンロードしました？加入はどこにしてます？確かにどこのギルドに加入してるんだろう他のなんか なんかの移民の権限がない、みんなから質問攻めにされて答えどこに、確かに、なんかわからないな、なんだろうあ、こんばんは。今来てくださった方、ローモバ頑張ってるので、あと5人、あと5人お願いします。5人、あと5人です、お願いします。あ、私はそうね、最初がね難しいよね。私はちょっと加速しますね。即完了させていただきます。はい、レベルアップ。うわ、10時間もかかる。これ最初めちゃくちゃむずいよね。ねえ、入りたいギルドに入れてるならそのままで大丈夫です。確かに、あ、そう、ギルドね1個しかね入れないんですよね。最初で挫折してる人が多いと思う。うん、わかるわかる。それなのにもうこの25人の方はそこをクリアしてくださってありがとうございます。あ、ん？なんだろう、なんかもう本当に何も関係ないギルドに入っちゃってるのかな。挫折しかけた。いや本当よね、ありがとうございます。こんばんは、ローモバやってます、よろしくお願いします。あと5人、あと5人お願いします。あ、明日も配信しますよ。加速します、即完了。で、これヘルプってさ、受けたらどのくらいあれになるんだろう、どのくらい早くなるんだろう。ローモバお願いします。一応権限が必要なギルド申請のボタンはあるんですよ、ギルドタブに。権限が必要なギルド申請のボタンはある、わからない。手続きがちょっとね複雑なんですよね。でもぜひお願いします、あと5人なので。あ、1分短くなるんだ。じゃ皆さん、あのお願いします、ヘルプしてください。うわ、もう 6人もヘルプしてくださってる。うん、え、マチさんはめっちゃ詳しいですね。マチさんもギルド入ってください、私の入ってくれてるのかな。移民するにはどうすればいいですか？あ、移民するにはですね、まずこの一番左下にお城のマークか地図のマークが出てると思うんですよ。どっちかが、こっちかの左下、左下です。で、そこを地図のマークをタップすると地球儀ボタンがあるんですね、その上の上の上に。その地球儀ボタンを押してもらいます。そしてあの真ん中上に、ここに虫眼鏡があるんですね。で、ここの虫眼鏡をタップしてこれを入力してください。いってらっしゃい1555です。待ってます、また戻ってくるの。そ
そう、端末が一つだとさ一気に説明しないと言えないからいってらっしゃい。わからなかったら戻ってきてね。こんばんは。ローモバ入れてください。5人です。あと5人。ローモバ建設完了します。でももう13まで行ったよ。もうお城レベル上がってきたよ。だんだん皆さん、ローモバというゲームアプリでイベントしてるので、あと5人入ってください。ここです。1555ギルドタグ NR お願いします。検索のところに建設待機中って出てる。分かる方いますか？難しいな。うわー難しい。まちさんいるかな。まちさん詳しいからぜひ教えてください。虫眼鏡のところですか。名前もギルドもない。わからないかな。これ難しいですって言われちゃったどこまでできましたか。加速よし、レベルアップしました。次はアカデミーをレベルアップさせます。数年前からやってるんでごめんなさい。リスは別端末でお願いします。別端末でお願いしますでも本当にあのローマは詳しい方がこのギルドとかに入ってくださると本当にありがたいので、もうお願いします。もう本当にお願いします。特典もあるんですよ。特典もあるんですよ。ダメですか？特典あるんで皆さんにもあるのでダメですかね。建設待機中は建設できるよって意味だと思う。あ、地球儀タッチまで行って画面変わった？地球儀タッチまで行って画面変わった。あ、そうで、その地球儀タッチしたらもう本当にここら辺の上の方にここもうここ本当にここにちっちゃい虫眼鏡があるんですよ。虫眼鏡をタッチして、でこの1555を K 点々ってところに入れて移動を押すだけです。いってらっしゃいわかるかな。
1555です。うわ嬉しいな。でも入ってこうやって入ってくれる方いるの。こんばんは、ロモバどうですか。もうみんな誘う。今日ここに来た人みんな誘う。ロモバお願いします。ロモバ、あなたの一票が力になります。あなたの参加が力になります。今日誕生日おめでとう。 Happy birthday to you、 Happy birthday to you、 Happy birthday にやうちさん、キラキラキラ、 Happy birthday to you、 おめでとう。こんばんは、ローモバしてます。ローモバあと5人、あと5人欲しいです。5人どうですか。おめでとう。パチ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 。よし。即完了しました。そして。レベルアップだ。お城14、ありがとう。いえいえ、しーぶきちさんかわいい。本当どう本当ならどうですか、どうですか。ロードモバイルです。イベント中です。多分いけた。本当移民したら、じゃあこのギルドタグでいけるはず。ギルド加入のところ、え、おめでとう。多分いけた。本当おめでとう、ありがとう。ギルちょっと待ってるね、ギルドのところ、この申請が来るまで。一安心。申請が来たらおめでとうってなります。一安心です。そう難しいよねこれ。領地ミッションとかめっちゃ、あ、レベルアップした。この才能を速度に上げればいいんだよね。攻撃力、あ、どうしよう、何に使おう。才能何に使えばいいですか。申請は無理。ギルドに加入してますか。加入してますか。どこか他のギルドに、とギルドに加入してるか確認する方法は、と一番下のなんか縦に羽が生えた、十字架の縦に羽が生えたみたいになったのが真ん中の下ら辺にあるんですね。でそこに押すとギルド設定っていうのがあって、
でギルドなんか他のに入ってたらなんか抜けてまた検索してやってくれたら嬉しいです。建設と研究速度優先ね。 OK。 建設速度1は10で研究速度も10満タン。だから、もしあのなんだろう本当になんか無理だったら、あの運営さんにホームページからお問い合わせしてもらったら多分あの原因が分かると思うので、本当に原因が何も分からないって場合はお願いです。もうお問い合わせに頼ってください。お願いします、お願いします、お問い合わせにお願いします。え、ダウンロード中？マジ？嬉しい、ありがとう。あのホームページから、あのホームページからあのダウンロードしないといけないんで、そこはお願いします。ちょっと説明だけして今日の配信は終わりたいと思います。もう一回説明だけするのであの聞いてもらえると嬉しいです。まずホームページからダウンロードで、これはアプリのトラッキングの許可をお願いします。で2つ目がお城の移動は、これは私のさっき言ってたんですけど地球儀タップ、それでここの、 あの虫眼鏡タップで1555ですね入れてもらって移民をします。でお城が移動できたらギルドに参加、ギルド申請、これですね、ギルドタグ、ギルドタグで参加、ちょ声が枯れてきた、ギルドタグで参加で、次はもうここ申請まで行ったらフォームの入力をしてください。フォームの入力はあのホームページにフォームがあるのでフォームの入力をお願いします。でこのギルドの申請とフォーム入力をしていないとギルドに参加できないので、そこはあのお願いします。でもし過去にプレイしたことがある方は過去にプレイしたことがある方はお問い合わせ、運営さんにホームページの一番下の方にお問い合わせがあるのでお問い合わせをしてください。でもしなんかわからないこととかからあってももう多分お問い合わせが一発で分かるのでお問い合わせをしてくださると嬉しいです。そして6月18日の18時に中間集計があって、15レベル達成してる人がたくさんいた方があの強いので私も今14なんですけど、もう今日中には15絶対行こうと思ってるのでお願いします。以上かな。ね。と、あとギルドに参加してくださるのが5人必要なので、で今多分2人やってくださってると思うんですけど、それをもし入れられたら、入れたとしたら3人、あとまだあと必要なので、ぜひこれをこの配信見てなんかもうちょっとでも本当に協力してやってもいいぜって方は本当にお願いします。あと3人、本当にお願いします、本当にお願いします、本当に頑張ってるんで本当にお願いします。で、あとはですね、どうなんかあるかな、あ、そう、ログインはしてないと、1日でもログインしてないと、最初白レベルが低い時は1日でもログインしないともういなくなっちゃうんで、ギルドから。もうそしたら頑張った意味がないので、あのログインだけでもお願いします。ログインもゲームアプリつけるだけでもとりあえずお願いします。
て横入れは白レベルを上げていただきたいです。もう私もわからないことだらけなんですけど、あのみんなで頑張って1位2位3位9期生の中で1位2位3位はあの特典でレギュラー番組みたいな YouTube の生配信の NMB のがあのゲットできるので、私は狙っているのでお願いします。本当にそして頑張ってくれた方にも特典、それの頑張ってくれた分だけの特典があるのでもうお願いします。本当にお願い、見てる人全員ギルドに参加してください。本当にお願いします。助けてください、私をお願いします。ギルドローモバです。ホームページからダウンロードお願いします。絶対にホームページからです。もう絶対にホームページからダウンロードしないと無理なやつなのでダウンロードお願いします。頑張りよぴです。じゃあ明日も同じ時間から配信18時からするので、そうイベントホームページからお願いします。18時からするので、もしあの今わからなかった方はまた18時に説明とかするのでよろしくお願いします。18時明日も来てください。バイバーイ、ありがとう。あ、壇上読みして終わりますね。皆さんたくさんアイテムありがとうございます。13位からいきます。13位、松戸の福山雅治さんありがとうございます。12位、トマタンさんありがとうございます。11位、 QMA さんさんありがとうございます。10位、よしさんありがとうございます。9位、てつみやさんありがとうございます。8位、じゅんやさんありがとうございます。7位、ライムミートさんありがとうございます。6位、まーさんありがとうございます。5位、みっさんさんありがとうございます、おめでとう誕生日。4位、たかまささんありがとうございます。3位、まそうさんありがとうございます。2位、野原しのすけのすけさんありがとうございます。1位、よしぼうさんありがとうございます。じゃあ、ありがとう、これあつしさんでいいのかな。バイバイ、ありがとう。またダウンロードできなかったら明日配信するので明日来てください。18時、また待ってます。そしたらたくさんまた説明するのでお問い合わせとかもしてみてください。助けてください、お願いします。ありがとう、またね。よいしょ。